らえるものはもらっておかないと。こういうのワクワクするよね。俺の刀で。たっ。使えそうなものは先制する。私に任せて。ふっ。その程度。超人。いい感じだね。季節。戦闘続行。ヒュ。高まってきた。え、なんで？開けてみるか。使えそうなものは。ここは初めての場所だ。やったね。使えそうなものは。この調子で行くぞ。後ろで見ててね。これはどうだ。三連射。いいね。そうだ。これが絆の力。一気に行くよ。覆いかぶれます。崩れる。これはどうだ。俺の出番。ビッグチャンス。超人。使えそうなものは。役立つものが入っていれば。また次があるよ。開けてみるか。使えそうなものは。
何かありそうだな。何かありそうだな。何かありそうだな。なんか楽しくなってきた。こういうのワクワクするよね。私たちならやれるよね。戦いは好まない。関連か。私も同じ気持ち。俺の出番。ビッグチャンス。ビッカ。うまくいってるよ。ああ、この調子でいくぞ。これならどう？いいじゃない。だよね。くらえ超人。後ろで見ててね、シン。これが絆の力。よし、これはどうだ。やってやろう。受けてみよう。シンの力、足りるね。あ、任せ。はぁー、そうやるや。強くならなくちゃ。いいところだ。こういうのワクワクするよね。なんか楽しくなってきた。これならどう？ビッカ！力を一つに。遅れるなよ、ダウラ。いいじゃないか。だよね。吹雪！フットウェイ！くらえ！超人！調子が出てきた。戦闘続行！受けてみろ！キン！いいの？これはどうだ？そっちがその気なら、このままで諦めちゃダメ。いけるよね。3連か。これはどうだ。崩れろ。高まってきた。拾っちゃう。任せてくれ。くらえ。いいじゃん。
一家。これならどう？頑張って。うまくいってるよ。季節くらえ強靭。戦闘続行。これはどうだ。崩れろ。これが絆の力。俺が守る。やってやろう。キル三連射。これはどうだ。大輪化。もっと強くならなくちゃ。なんか楽しくなってきた。もらえるものはもらっておかないと。かすみ、まだ来てないよね。そんな。ここにはフェルト村があったはずなのに。高熱で蒸発したようだな。おそらくは傭兵団で噂になっていた天の聖杯の仕業だ。一体何の目的で。ラウラ。かすり傷だ。やるぞ。みんな気をつけて。気を抜くな。これなら。これで。そこ。拾っちゃおう。これなら。そこか。そこ。キル！キル！これで。そこか。キル！真の力、借りるね。あ、任せる。こいつ、普通のモンスターじゃない。スペルビアのアルセ兵器とも違う。もしかしてメツノ。二人とも伏せて。危ないところだった。この辺りはまだメツのデバイスが残っているようだね。メツ。おや、君は。イーラの国書。君はシンだろう。いやー、なんたる偶然。
助けた相手がまさかイーラの秘宝とそのドライバーだったとは。若いね。コアが盗まれたのは17年前だとすると、君はまだ子供だったことになるけど。私たちを捕らえる、それとも殺す、どうしようかな。一度助けちゃったからな。あら、お優しいのね。ラウラ、それ以上の問答は無用だ。面白いじゃない。はあ！私たちが勝つ。ほんと気を抜く。喧嘩っ早くて困ったもんだよ。僕まで付き合わされるし。ラストレディオ。させるか。これなら無理。はあ、ヒロちゃん、マスター、そこ、これでそこ塩フォルフリキーサカワーいか、そこか。ラストリキオ、ライトニングバスター。キン、僕一人に押し付けるんだ。キン、これだ。今の技もう一回見せてもらえないか。もっと強くならなくちゃ。ああ、捕らえるのは無理かな。じゃあ、はっ、はあ、なんなのこの二人。ただのドライバーとブレードのくせに。ここからあんな力が。一応イーラの秘宝なんだけどね。ラウラ、撃つぞ。ダメよ、そこまでする必要は。はあ、君！え？すごいぞ、君！いや、君たちは！え？最後の技なんて、とてつもない威力だったね。驚きだよ。ええ、そう。それは何より、そうか、武器の渡し合いか。目から鱗だよ。一体どうやって今の戦法を編み出したんだい？それは…お金がなかったから。あ？私の武器を買うお金がなかったから。それで仕方なく…こいつはいい。いいよ君、最高だ。いや嬉しいよ僕は。大好きだぞ僕は、君たちが。はあ、アーデル様、見ると。はあ、ご無事でよかった。アデル様、お怪我は？アデルって、まさかアデル・オルド？アレッタの領主、王位継承権4位の王子か。何よあんた、私がついてるってのにこの人が危ないとでも思ったの？またバカの一つ覚えみたいにデバイスを使ってたろ。
だから心配なんじゃないか。見るとそちらの方は、あ、かすみさん、モンスターに襲われそうになった僕を助けてくれたんです。そうか、それはお礼を言わないとな。かすみ、あ、もしかして君の。ただいま戻りました、ラウラ様。そうか、それで信徒。大変だったんだな、君は。また始まった。温かいうちに食べな。あ、ところで傭兵団に席を置いているのはなぜ？縛られたくないの。何者にも縛られず、自分が信じたこと、信じた人の手助けができる。どこも自分たちが生きるのに精一杯でしょ。嫌なんだそういうの。なるほど。それで世界が立ち行くなら世話ないわね。そんなに甘いものとは思えないけど。立場の違いだ。傭兵には傭兵の、為政者には為政者の立場と振る舞い方がある。無駄なものはない。あら、人間のことを持つんだ。珍しいブレイドね。俺にはお前の方が珍しく見えるが。そりゃそうでしょう。なんせこの私は思いやりに欠ける。は？そうそうお目にかかれるものじゃない、お前のようなブレイドには。真のことダメだよね、やっぱり。この僕に君を切れと？それは、僕が本国から受けた使命は天の聖杯、滅の討伐だ。宝を取り返すことじゃない。そもそも宝なんてどうだっていい。え？どうだろう、僕らにその力貸してもらえないだろうか。君たちの力は素晴らしい。さっきの戦い方とか学びたいこともある。あ、そうだな、旅先で僕は偶然秘宝を見つけ出し、それを適性ある君に託した。滅を打つために。どうだい、そんなストーリーは。それっての口を聞いて、なんかムカつくわ、あいつ。素直なのさ。素直？誰が？君が。私？彼はそう言ってるんだよ。コアに戻ればブレイドは記憶を失う。しかし人との歴史において少しずつだがブレイドの気質、いや感情と言ってもいい、それは変わってきている。より人に近く寄り添うように。しかし君はあえて距離を置こうとしている。何言ってるの、私は。僕は嫌いじゃないよ、君のそういうところ。
ひょっとして怒ってる？滅の討伐のこと。いや、何があろうと君を守る、それだけだ。この世界の惨状、いずれ放置はできないしな。ただ。ただ、何？あまり無理はするなよ。うん、わかった。ねえ、王子様。アデルでいいよ。なんだい？夕べのあれだけど、もう少し待ってもらえる？何か予定でもあるのかな。ええ、まあね。ラウラ様はお母様の居所を探しておられるんです。でも傭兵としてのお仕事もありますし、ですから私が単独でお母様の所在を。なるほど。で、分かったのかい？はい、いろいろあったので、すっかりご報告し損ねていました。ラウラ様、お母様は今トリゴ村というところに落ち着かれています。トリゴ村？グーラの辺境だね。あの辺りはスペルビアとシアの小競り合いも多い危険な場所だな。はい。よし、わかった。トリゴ村に行こう。え？だってあなたには使命が。お母さんのこと心配じゃないのかい？それはまあそうだけど。なら行こう。あの辺りはまだ滅の侵略を受けていないってことは、その逆も考えられる。滅に会えるかもってわけ？そうさ。そんな都合よく。僕らは滅を探してトリゴ村に行く。君はお母さんを探してトリゴ村に行く。何ら不都合はない。母が見つかったらあなたの手助けをする？うん、そうしてくれると嬉しい。君の傭兵団には僕の部下を伝令として出そう。そうだ、お母さんオートに住んでもらうってのはどうだい？あそこなら安全だ。物好きな王子様ね。付き合わされる方はたまったもんじゃないわ。お前なんか一緒に来なくてもいいんだぞ。おあいにく様、ドライバーとブレイドは一心同体なの。いっつも好き勝手に戦ってるくせに。物好きは否定できないけど、今はどこであの滅に出くわすかはわからないからね。僕たちが同行した方が安全だと思うよ。あいつらは。間違いねえ、あのブレイドとあの時のガキじゃねえか。俺だ、壁腕だ。焼き払われてたぜ。おかげでいいコアクリスタルが拾えたよ。それともう一つ面白いもんを見つけたぜ。
わかった。じゃあこっちは好きにさせてもらうぜ。また連絡する。何の因果か。俺が盗み出したイーラの秘宝がこの俺の元に帰ってくるとはな。一針一針丁寧に。いいもの作るぞ。私の料理は病みつきになるって評判なの。見た目は悪いけど味はいい。